トリニダード,ド・トバゴのジュベ・ジュベは、カリブ海地域の主にショーアンティル諸島諸国、特にトリニダード,ド・トバゴでカーニバルとして路上で行われる祭りである。ショーアンティル諸島クレオール言語の夜明けを意味する女王米の英語化から来ていると思われる。ジュベ祭りは、多くのカリブ海諸国でカーニバルの時期に行われている。また、ジュベ祭りは、他の国でも他の時期にも、特に カリブ海諸国からの移民が多い地域で行われている。伝統的にはカリプソ、ソカのバンドの後を人々が踊りながら街を練り歩く。祭りは夜明け前に始まり、日の出とともに最高潮に達する。1783年、フランス人がカーニバルをトリニダードにもたらした。しかし、奴隷時代には奴隷たちが、 フランス人の仮面舞踏会に参加することは禁止されていたので、裏庭でそれを真似て人たちの伝統的な歌や民話を混ぜていったと言われる。街頭で踊るのはイギリス領土下の1838年度霊解放の時に遡ると言われる。また、体に油やペンキを塗るのは後のポートオブスペインでの騒乱に顔がわからないようにしたとも言われている。 ニューヨーク市での西インド諸島、パレードトリニダードトバゴなどからの移民が多い、ニューヨーク市ブルックリンクでは、毎年エーバーデーの週末に、西インド諸島のッパレード別称、ジェベパレードが盛大に行われる。ありがとうございます。